3番高橋、1番高石が人気。キーレースの発走でございます。ブルーランプが消えます。スタートまで3秒前。1つ目準決勝第9レーススタートしました。1番の高橋、まずまずのスタート。10メートルは枠下り、そして20メートルでは6番の黒川トップスタートを切りました。ちょっと前が壁になった。潜り込んだ4番泉田修介。さあ1周3コーナーでは2番の早船を刺した3番の高橋、後方からは青島が泉田黒川をまとめて刺しました。さらには松尾もついてくる。最後方篠原敦、レーサー2周目に入っています。先頭高石を追い上げる1番手が3番高橋となりました。そして早船歩む3番手、5番直島4番手、もう一度外からまくり返そうというのは4番泉田修介。泉田が青島を抑えるか、青島もインコースで我慢する競争であります。黒川は1点、苦しい展開になりました。残りは4周回であります。松尾博文7番手、最後方は篠原変わらず。さあ2番手は3番高橋義弘でありますが、先頭の高石になかなか追いつけない状況が続いております。3番手は早船歩夢、こちらにもチャンスがありそうか。そしてその3番手にアプローチするのは5番の青島正樹4番手。残りは3周回、先頭は高石、高石が先頭だ。今年初輸出が見えてまいりました。2番手は高橋、大インコースから早船一瞬狙ったんですがまだ入りきれない。外から5番の青島、ぐーっとアウトコースからモーションをかけまして、ここで早船の前に上がった。さらにはまだまだ余力十分だ。残りは2周回終盤戦、高橋の外から青島のまくりが決まった。決まった。2コーナー立ち上がり、青島が2番手に上がっています。高橋は3番手に交代しました。先頭高石、逃げるのは高石、追い上げる1番手青島になりまして、3番手は高橋、4コーナーを立ち上がりまして、残り1周のブルーフラッグを今通過。高橋が逃げる、高石が逃げる、5番直島が2番手の位置。そして混戦の3番手争いは現在3番高橋がリード。外から松尾のまくり、最終コーナーに向かって松尾がぐーっと外から強烈なまくり、どうか、並んでいる、並んでいる、まもなくチェッカーフラッグ。1番高橋が優勝戦1番乗り。9レース準決勝は1番高橋が逃げ切りました。ここは中村雅人が一番人気、そして金子大輔も人気の一角。あとはハンデゼロ勢のスタート争いがどうなるか。でございます。ブルーランプが消えます。3秒前、10レース準決勝スタートしました。インコースから柴田、そして角川も上々なスタート。遅れを取ったのは斉藤だ。10メートル線からは6番の丸山がトップスタートを切りまして、金子は塗る展開だ。中村は最後尾からの競争になりました。これは中村きつい展開。1周3コーナーでは金子がしゃぐむ縫うようにして、今4コーナーでは3番手に上がろうとしています。競争は2周回目、斉藤のインコースから金子大輔、さらに潜り込んで3番手前進なるか。斉藤も粘る。6番の丸山も絡んでいます。先頭は柴田健二、掛川2番手の位置。3番手には完全に斉藤を捉えました金子大輔、その後ろ5番手に丸山、そして田中久門、最後方が中村。残りは4周回、柴田が逃げています。足色では負けないものが3番掛川にはあります。さあ掛川が切り返して、ここで先行する柴田を捕まえました。3コーナー、今日のレースは序盤から中盤にかけまして躍動する掛川勝と先頭を奪いました。残りは3周回、金子もついてくる展開。1番の柴田も粘る。かぶせるか、潜り込んだ金子は2番手に上がったか。1番の柴田、さらには金子大輔が並走する感じ。3コーナーでは完全に2番手に奪い取りました。7番の金子大輔、後方では膨らんだ丸山に影響を受けました中村。残りは2周回終盤戦です。先頭は掛川勝と金子は2番手の位置。さあトップ争いは金子がこじ開けるか。先頭争い、掛川がガードしています。金子は2番手の位置、3番手柴田、4番手に斉藤という並び。中村まだ後方集団だ。残りは1周ブルーフラッグを通過しています。掛川勝人が先頭です。そして金子大輔、柴田健二が続いて、もう一度前輪をかけようとしている金子大輔、しかし届いていない。最終コーナーに向かいます。先頭は掛川、金子大輔、もう一度切り返して、最後は並んでくるも3番掛川の押し切り。10レースの準決勝戦は掛川勝人が制しました。
ここは瞳が1番人気、試走タイムは3秒31をマーク。さあスタートまで10秒前、11レースの発走でございます。ブルーランプが消えます。3秒前、11レース、準決勝スタートしました。ハンデゼルドは瞳が行った。そして1番の中山をギリギリスターター残しました。10メートル線から5番の浜野がトップスタートを切りました。ついで荒尾聡、伊藤の棒も3番別府敬吾を捉えて今5番手あたりまで上がっています。長井は7番手からの競争になります。ハンデゼロの2人、瞳と中山が先頭2番手を固めています。3番手の浜野は1周目はなかなか前に接近できそうな雰囲気はありませんでした。さあ道中6番の伊藤の棒が荒尾を狙いましたが、ここは入りきれない。先頭瞳、2番手は中山徹、3番手が5番の浜野潤、後ろからは伊藤の棒がここで浜野を捉えました。今伊藤の棒4番手に上がってきています。ゼロ戦の2人の引っ張りはかなり良さそうです。これはちょっとやそっとでは10メートル線は追いつけない感じ。3番手浜野潤、4番手が伊藤の棒、レーサー残り3周回、道中荒尾をさばいた伊藤の棒が現在4番手の位置、さらには5番の浜野を攻めに行きます。さあどうか、このバックスレッジがあれば5番の浜野を刺しました。6番の伊藤の棒が今3番手に上がってきています。先頭は瞳、2番手は1番の中山徹、3番手は伊藤の棒の体勢で残りは2周回終盤戦です。試走タイム3秒28の伊藤の棒であってもなかなかこの感覚が厳しいか。この2人が後続を突き放しています。瞳が先頭だ、中山徹2番手の位置、伊藤の棒が最後は差を詰めようとしますが、4コーナーの立ち上がり、いよいよレーサー最終周回、2番の瞳が先頭だ、中山徹、大伊藤の棒が結構近いところまで来ております。さあその差は2写真半ぐらい、それでもまだ届かないか。最後のカーブで1番の中山のすぐ後ろまで伊藤の棒が来ましたが、ここでチェッカーフラッグだ。ハンデゼロの前々だ。瞳、中山、ハンデゼロが青山周平、ここは1番人気、そして話題の永田雅也、次期ナンバーワンを任すことができるかどうか。10秒前です。12レースの発走でございます。5秒を切ります。第12レース準決勝スタートしました。10メートル線インコースから永田、大外から青山、さあ10戦からの先陣争いは永田より前に青山が行きました。先頭は2番の森谷、森谷の主導権、あっという間に青山が2番手に上がっていく。3番手に交代した中野、そして4番の永田雅也も好位置につけています。レースはこれから2周回目、森谷が引っ張っています。青山周平2番手の位置、さあここからバック側では先頭を狙って青山、先頭の2番の森谷を刺しました。3コーナー、ここで青山が先頭に立っています。3番手には1番の中野範人、4番の永田雅也がここで4番手から前を狙います。2番手3番手4番手3人の選手がつながるような状況になりました。青山が先頭だ、2番手2番の森谷、そして中野が3番手、内を指してくるのは4番の永田雅也、3、4コーナーのカーブ、さあどうか。3番手粘る中野でありますが、永田が捉えて3番手に上がって残りは3周回であります。青山が先頭だ、2番手は森谷、3番手が4番の永田雅也、バック側では2番手3番手の間隔は2写真半ぐらいです。現在2番の森谷が2番手踏みとどまっています。永田が3番手、3、4コーナーからホームスレッジへ立ち上がります。レーサー終盤戦です。森谷を狙う立場になりました4番の永田雅也、ここで追いつきました。2番手争い、2番の森谷に対しまして4番の永田、さあやはり終盤戦、回転数がマックスに達そうとしております。先頭は青山、2番手が4番永田雅也の体勢で残り1周のブルーフラッグを通過しました。青山先頭だ、そして永田が2番手の位置、2番の森谷が3番手、1番の中野は4番手の位置、ご覧の差をつけています。青山周平先頭だ、2番手は永田、3番手が2番の森谷、ここは絶大なる支持を集めた青山永田の順、今青山トップでゴールイン。3連単1番人気の決着、青山周平先頭ゴール、人気に応えています。
めましょう。来季ナンバーワン返り咲きが発表されました。青山周平、もちろんここ一番人気、豪華メンバーの優勝戦スタートまで10秒前です。週刊実話杯優勝戦の発走でございます。ブルーランプが消えます。スタートまで3秒前、週刊実話杯12レース優勝戦スタートしました。おーっと青山がスタート空回りだ。さあこれは波乱含みの優勝戦、20メートル戦から一気に規制を制したのは金子大輔であります。青山周平は8番手からの競争になりました。一周3コーナー掛川の内を捉えたか、7番の金子大輔抑えた、3番の掛川膨らんだ、金子は救っていく、先頭は高石が先頭だ。瞳が2番手の位置から差を詰めています。3番手には金子大輔、4番手に5番の永田雅也、中段5番手には掛川が続いております。1番の高石の逃げであります。高石が引っ張る展開だ。レーサー残り4周回、悲願の初優勝に向かいまして、残りは4周回、1番の高石、ただ4番の瞳が、さあこれは射程に捉えています。先頭争いは3コーナー、1番の高石を指しました。同期の瞳が先頭に立っています。さらには3番手永田が来るぞ。金子のインコースを永田が人差してあります。青山周平はどうした、意気消沈か、まだ最後尾8番手の位置を回っています。先頭は4番の瞳高し、2番手が高石、さらには永田雅也、そして金子大輔が続いて、もう前4人の競争になります。残りは2周回、ここで高石のインコースから攻め上がる永田雅也、まだまだ余力十分という感じ。ただ4番の瞳リードを開いた、リードは10メーターぐらい、2番手には永田雅也、そして金子大輔3番手、4番の瞳が主導権を握っています。昨日の準決勝の再現になっています。残り1周ブルーフラッグ、さあありったけの力を振り絞って永田が猛追だ。ものすごいパワーだ。捉えてしまうのか、行ってしまうのか、捉えた、瞳を人差してあります。5番の永田雅也が先頭だ。もう一回瞳、両者並んでゴール、わずかに永田雅也、圧巻の逆転劇。7番人気3連勝短式、5番4番7番18,290円、53番人気3連勝複式、4と5と7の組。注目の結果は、改めておめでとうございます。ありがとうございました。すごい温かい声援が多いですけれども、いかがですか？いやもう場外なのにこんなにたくさんの人集まってもらって、もうすごい嬉しいです。まるでホームかのようですよね。そうですね、嬉しいです、今回ですね、通算7回目、今年2回目の優勝となりました。いかがですか？そうですね、今年入ってから、ちょっと気持ちで負けないっていうのをテーマにしてるんで、そういうのが少しずつ生きてきて、こういう結果につながってるんでいいと思います。前節も優出されて、で今回は前回のね、悔しさを晴らす形になったんじゃないかなと思うんですけれども。そうですね、前回コウスケが優勝してくれて、その時嬉しかったんですけど、やっぱ前県来たら悔しい気持ちが出てきたんで、今回やってやろうって気持ちはありました。そして思想がですね 3.27 でしたが、思想の時点で手応えはありましたか？はい、乗りやすかったんで手応えはありました。それではレースを振り返っていきたいと思います。まずスタートいかがでしたか？いや、自分なりに切れたんですけど、金子さんがすごかったんでちょっと焦りました、で最初5番手あたりにつけて、さばいていく展開になったんですけれども、その時のエンジン状態というのはいかがでしたか？いや、もう全体的に強めでしっかり突っ込めていけたんで、レースもしっかりいけました。じゃあその時点でさばいていけるかなみたいな感覚あった？そうですね、あと追い上げが素晴らしかったですね、そこから。その追い上げてる時ってどのようなお気持ちだったんですか？いや、もう無ですね。無何も考えずに、とりあえず目の前の人を、しっかりさばこうっていう考えぐらいですかね、最後届くと思いましたか？いや、どうかなって感じでしたね。で、
あのゴール線切った後に気がついた感じですか？いやでもゴール線ではもう自分のフロント出てたような感じだったんで、うん、はい、行ったかなとは思いました。ゴールした瞬間の気持ちというのはどういう形でした？いやまさかのこのメンバーで並んで優勝できると思ってなかったんで、うん、本当すごい嬉しかったです。上がりタイムも 3.349、 かなり早かったですね。早いですね。どうですか上がりタイム見て。そんな出てるとは思ってなかったです。今知りましたか？はい。そしてウィニングランはいかがでしたか？いやもう本当に、まあ、さっきも言ったんですけど本当場外の他場の選手なんですけど、うん、本当すごい温かい声援とかいただいて本当に嬉しく思いました。うん、改めて今節1節間振り返りまして、エンジン状態いかがでしたか？いやもうエンジンは今年入ってからずっと安定してくれてたんで、もう本当人間だけ頑張ろうっていう思いです。そして皆さんも楽しみにしていると思いますが、次節がですね、22日から浜松で行われる SG 全日本選抜オートレースとなっていますけれども、はい、意気込みも含めてファンの皆様に一言お願いいたします。はい、こんなたくさんの皆さんに最後まで残っていただき本当にありがとうございました。次は、まあ、選抜なんですけど、まあ、今回のことはまた忘れて一層一層またしっかり頑張っていくんで、まあ、これから他場ですけどもっともっとオートレース盛り上げられるように精一杯頑張るんで、よければ応援してください。